ブラボーチョーク、ブラボー、ブラボー。直樹先生、ブラボーチョークはうまくいきません。コツを教えてください。おい、リョータ、ブラボーチョークってなんだよ。お前バカじゃねえのか。呪術どんがやってんだ。直樹先生、俺にもブラボーチョークを教えてください。お願いします。わかりました、では一緒にやりましょう。はい、それでは初心者でもわかるブラボーチョークのやり方を説明します。まずサイドポジションを取ります。相手の枕を持ってですね、自分の両手を合わせてしっかりと相手をサイドポジションで押さえ込みます。押さえ込みましたら自分の右手ですね、こちらの手を外して相手のラペラを外していきます。ラペラを外しましたら相手の肩口に通すようにですね、ラペラを移動していきますが、このままだとまだ短いので何回もこのようにラペラを引き出していき、相手の肩口まで来るようにですね、ラペラを引き出します。相手の肩口まで来ましたら相手の肩の後ろを通して自分の左手にラペラを渡していきます。この時ですね、しっかりと深く握るようにしていきましょう。ラペラ握りましたら今度は自分の右手ですね、マットを押さえて自分の体を起き上げるようにしてリオンザベリーを取ります。このようにリオンザベリーを取りましたら相手を半身ですね、起き上げるように横向きにしていきます。その時に自分の左手をぐっと引き寄せていき、相手の首の後ろですね、そこまで移動していきます。今度は自分の右手、このラペラですね、引き取ったラペラ逆手で掴むようにして自分の両手で相手の首を挟むようにして体重をかけてチョークを取っていきます。ワンモアタイム、もう一回やるわよ。Dream fantasy. Dream fantasy. Dream fantasy. PJ. PJ.